今日はハッセルブラッドのことについて話をしたいと思います。ハッセル自体はもう動画や、インターネットでとてもたくさん情報が流れているので、あえて私が何かを言うことではないですが、あまり知られてない情報とかもいくつか、主に修理屋さんから聞いた話がメインなんですが、少し、これから購入される方は参考になさってはいかがでしょうか。このハッセルの本体は、もう20年ぐらい使ってるんですが、結構縮んじゃってます。5年以上前に1回オーバーホールをしてもらいました。その時の修理の方の話をいろいろ聞いたので、それをちょっとお話ししたいと思います。レンズの方はこれは10年前に一度オーバーホールしました。オーバーホールしたところは違うところなんですが、快調に動いています。以前シルバーのノンコートも持ってたんですが、写りがやっぱりフレアだとか色のことでこっちを選んでシルバーの方は手放しました。 CF も一回手に入れたんですが、やっぱり写りのなんていうんですかね、柔らかさっていうか、そういうのもやっぱり CF レンズと違って C レンズは絞りの羽が少し柔らかいので湾曲してるんで、その点柔らかいのかなって思ってます。なんかもう結構年季が入ってますけど、レンズについてはそんなに話すことはないですかね。 C か CF かっていうのはどちらかで選べばいいと思うんですが、耐久性の面とかは CF の方がいいんでしょうけど、 CF は 150mm が CF なんですが、一応 CF どっちらでもいいんですけど、こっちプリントなんで傷つきやすかったり、ここが CF はレンズカバーが割れるとかいう話をよく言ってますけど、使いやすさはやっぱりCF の方がこれバラバラに動くんでいいですよね。連動もできますけど、こうやって別々に動くんで CF の方が使いやすいですね。ここのロックがちょっと分かりづらくて、いつもどうやるんだったっけななんで忘れてしまいますけど、レンズのことについてはそんな感じでいいんですかね。あとフィルターがちょっと特別なので、これ健康の昔売ってたハッセル用のバイオネット式のフィルターアダプター、今も売ってるのかな、ちょっと分かんないですけど、ハッセル純正もあったような気がするんですが、健康の B50 から55っていうのを使っています。つけられることはないですね、80mm だから。ボディは先ほど言ったように一回オーバーホールしまして、すごい快調に動いてます。オーバーホールしてから気づいたことはいくつかありますのでお話ししたいと思います。まずオーバーホールしてから気づいたのは軽さですね。これのこんなに軽いのかっていうぐらい軽いですね。もちろんフィルムバッグにフィルム入れて回すとそれなりの抵抗感はあるんですが、この単体で動かした時のこの軽さはちょっと、これが本当の軽さなんだっていうぐらい軽いですね。よく空気の詰まったような音がシュポンっていう音がハッセルの音だという人が多いんですが、それは多分間違いで、もう軽いこんな感じの、これがオーバーホールしたハッセルの音ですね。詰まったやつはもう機械がちょっと調整が良くないと思いますね。ごく初期のシャッターダンパーが入ってるタイプは空気音がすると思うんですが、これはないんでそのまま操作感が軽いですね。一番の問題点はですね、今のこの中古でハッセルを買う方はとても、新品がもうない状況なんで、中古で買うしかないと思うんですが、ミラーですね。まず一番はミラー。このミラーの下にミラーのそのベースになってる金属との間にダンパーが入ってるんですが、それがだいたい厚みが1ミリ程度で、
長辺が5ミリぐらい、幅が2ミリぐらいの短冊のようなモルトが3点か4点か入ってるだけなんですね。その上を挟んでミラーがこうベースにそのモルトがあって、その上にミラーを置いてかしめてるだけの状態なので、とりあえずダンパーが入ってまして、そのダンパーがやっぱりスポンジ状態なので加水分解になってなくなっちゃうんですね、ボロボロに。そうなるとミラーとのミラーそのベースの間に隙間ができてこうガタつくんですね。それがピントのズレになっています。これ修理に出したのもうちのおふくろが今老人ホームに入ってて、ちょっと写真撮っとこうと思って撮りに行ったら、目にピント合わせたはずなのに耳の辺にピントが合ってきて、多分5センチぐらい外れてるんですが、で修理に出したらやっぱりそのミラー下のダンパーがもうなくなってると、スポンジがなくなってると言われて、で聞いたら大体修理に入ってくるハッセルの大体8割はもうそのダンパーがなくなってる状態がということでした。なんでその確かめる方法は、こういったものでくっつけてちょっと揺らしてみるとか、あとはマスキングテープとかでちょっと貼って確かめてみる。でグラグラしたらもう確実にダンパーがなくなってるので、もう修理に出した方がいいです。自分でやろうとは思わない方がいいですね。僕は一回電動の EL でやったことがあるんですが、もうピントが全然合わなくて3本ぐらいフィルム消費でやっとなんとか無限があったぐらいなんで、自分で修理をしない方がいいですね。修理さんジグ持ってるんで、確かここの上から距離を測るジグがあるので、それで測ってやった方が一発でミラーの角度が位置決めができるのでやった方がいいですね。その辺が第一番ですね。だから買う時にはここがぐらついてないかを確認することが一番ですね。2番目はその巻き上げなんですが、この軽さをもう何て言うんですかね、これだけは自分で触って回してみないと、オーバーホールしたやつを動かしたことがないとわからないと思うんですが、軽いと思ってみてください、単体ではね。あとこの軽さの起因するものは、このシャッターとこの巻き上げとこのミラーとかのこの三角関係があって、それのジグがあるらしいんですが、プレートみたいな、それで位置決めをしてるらしいんです、このミラーアップのとか。なんで自分であまり調整をしようと思わない方がいいですね。もうジグが、ピントもそうだし、このシャッターのこの巻き上げもジグがあって、ジグで決められてる箇所なんで、やめた方がいいと思いますね。あとバックシャッターはこれ手で触っても別にいいとかいう話なんですが、もう僕は怖いんで、角度がちょっと良くなかったんで調整したって言われました。あんまり下がるとフィルムに干渉するんで直しましたよっていう話をしましたね。まだ後年のバルパスって言ってましたっけ、あれはひびが入ってくるんですが、これはそんなにはひびが入らないタイプなので今のところ大丈夫です。あと巻き上げハンドルはこれ初期の頃のやつなんですが、後年のこのタイプありますけど、プラスチックにね、これでやってもいいんですし、もっと昔のこのタイプもあるんですが、僕は個人的な意見としてこの後年タイプで小刻みに回すより、クラッチでラチェットで小刻みに回すよりかは、このハンドルタイプで一定の力で一回転させた方が機械にもフィルムの感覚もこっちの方が僕は断然個人的な意見としていいと思ってます。なんでもうずっとこれを使ってます。ボディはそんなとこですかね。これ後年タイプのフォーカシングルーペを変えました。
昔のタイプはブロニカもそうですけど、こうやって畳んでるやつめんどくさくなってやめたんですけど、一番の理由はこのルーペが丸くなってるやつですね。これ指導調整もできますし、見やすいですし断然。あと一応 PM3 を持っています。これなんで PM3 にしたかっていうと、最初の PME 最初の頃のやつはアキュートマットが使えないんですね。補正がいりますから軽いんで。でこれ後年の PM5 とかになるとアキュートマット専用になってくるんで、この3がアキュートマットも普通のこのタイプも使えるんで持ってますけど、あんまりこれ使わない。製造で見られるのが一番メリットだと思うんですが、あと EV が表示されるんで、便利っちゃ便利なんですが、ピントがこっちの方がでかいんでこれあまり使わないのと、あと電池食いがすごい激しいですね。これは入れとくだけでもうすぐに電池が切れてしまいますんで、使わない時は電池を取っておいた方がいいですね。全然使わないですね。これ防湿庫に入ったままだったんですけど一応持ってます。あと初期の頃のフードはもうボロボロに、中の塗料がボロボロになってるやつが多いんで、後年式の方が全然いいと思いますね。あと年号についてはこれはもうインターネットで情報がありふれてるんで特に言いませんけど、VH ピクチャーズで1から0まで年代が割り振れられてますので、自分のやつが何年かっていうのはすぐ分かります。マガジンもそうですね。これ UH ですけど、一応 U っていう70年代か一応合わせています。ボディについてはその辺ですね。あとマガジンですけど、マガジンも実は4つぐらい持ってるんですが、これは2型になるのかな、何型まであるのか忘れました。4型まであるのかな。初期があって、多分これが2型の一番普及したやつだと思うんですけど、後ろにバックを、これもリプロのやつをつけています。これなんでつけたかっていうと、このマガジンってこれもうダメなやつなんですが、つけてないと、これ固定してないと、これがバッグの中でこう動いてしまうとカチッカチッカチッと音がしてフィルムが動いてしまうんですね。だから細感が広がっていくんです、どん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 。なんでここで固定してた方がフィルムが動かない、で細感も動かないってことで、だから細感が狭まった人はこいつでちょっとカチッカチッと2コマぐらい動かせばいいのかもしれないんですけど、細感が動くのでこれをバックつけてます。ここにあんまり入れないですけどね。でこれサードパーティーなんで、この感覚がすげえなんときついやつがたくさんあるので、一回バラして感覚を開けて貼り付け直してますね。これ両面でつけるタイプで、ちょっと付き方が甘いんですけどね、純正じゃないから便利なんでつけています。ハッセのマガジンはもう何個もバラしたことがあって、だいたい頭でその機能は分かっているつもりです。一番のハッセルの問題点はやっぱり細感、先ほど言った細感が狭まってくる、それがオーバーホールの目安になるっていうのは有名な話なんですが、昔のこのムック本に確か詳しく内容がこのギアだよっていう話が載っているので、中古でも探して、新品であるのかどうかまだあるのか分かりませんけど、この本とかに書いてありますけど、そのギアが摩耗してくると細感が狭まるっていうお話ですね。もう細感が狭まったら調整では無理ですね。ギア交換しないとダメですね。調整は無理やりやろうと思えばできることはないんですけど、基本的にはもう交換した方がいいんですが、新品の部品がもうあとどれだけ残ってるのかはわからないですからね。もう製造してないんで、なんでもうおすすめはこの30から始まる新しい
これは確かこれも後ろはリプロなんですが3型になるのかな。でこれがついたやつが最終的に4型になる。ここにA12 っていうラベルがあるやつが多分最終型だと思うんですが、これは3型になるのかな。あ、星がついてますね。スターマークついてますね。これのマガジンの手に入れた時に気づいたんですけど、これ下3桁が37なんですね。ラッキーマガジンと思うんですけどこれ結構いい。中も37になっててマッチングナンバーなんですが、マッチングナンバーの方が価値が高いって言われてますけど、あんまりどうなんでしょうね。あんまり違うやつも一回手にしたことありますけど、ちゃんと動いてましたよ。マッチングの方が売り買いする時には高いでしょうけどね、使う分にはコマ感が正常なら別にどっちでもいいって感じですよね。これ結構何回もバラしてたんですが、やっぱり、調整は無理ですね。このギアとか自分でバラバラになって組み上げることは一応可能なんですけどね。バラバラにして全くダメだったのがこのローライの SL66 のマガジンですね。これローライ分からんって感じで細かいスプリングとかが細くてちっちゃいスプリングとかでなんか調整し合って構造がもうなんとなく分かったけどやっぱり分かんないみたいな感じになって、もう全然ローライだけはちょっと分からんって感じですね。これもうバラして、これカウンターがおバカになってちょっと自分で直したのかと思ってチャレンジしたんですけど直せなくてスプリングもどっか行っちゃったんで、海外から1個高かったですけど買いました。ハッセルのが分かりやすいです。これ SWC 用のピント合わせるやつなんですけど、これ使えば多分つくと思うんですが、どっちだったっけ。これでいいのか。これだとピントが分かるのか。そうですね。あとルーペですけど、一応マグニファイヤー的なものですから、使えるといえば使えるし、必要ねって言えば必要ねって感じですね。あんまり三脚立ててやるとき用ですかね、これも。そんなところですかね、簡単に言えば。あとはネットで出てる情報だとかが一番分かりやすいといえば分かりやすいのかもしれませんね。シャッターは切ったまま完成しています。で当時のムック本がいくつかあって、これとか当時買ったんですけど、押せのお尻があったんですぐ買っちゃったんですけど、詳しい話が載っています。このレンズの話が面白いです。中古で古本で探してみてください。中でやっぱ 50mm と 60mm の話があって、僕はこれを読んで 60mm を購入したんですが、やっぱり 50mm と比べて少しボケがあったり、なかなか内容的にやっぱり50より60だなと思って60を買ったんです。50はありふれて本数も多いですしありふれてるんで60を選んで60と80と150を買いました。100なんか欲しいですけどいい弾がなかなかないですよね。あと真実のピントはこれだけしかないと言ってる 120mm も、マクロ好きな私としては欲しいなとは思うんですが、ちょっとあんまり買ってませんね。カメラスタイルもなかなか重箱の隅をつつくのがこの雑誌の特徴でしたから、いろいろ中にレアな話を書いてますが、あんまり大したことは書いてはないですけどね。いろいろそのハッセルの
なんて言えばいいんでしょう、アクセサリー関係は豊富に出てるんですが、今随分安くなったのか高くなったかわからないんですけど、なんでしょうね、これなんか一番おすすめかもしれませんね。そんな意味ではアクセサリーはほとんど全て載ってるんで、あと C と CF の写りの違いなんかも出てるので、まあこれ見てもやっぱり C の方がいいなっていうのが個人的には思いますけど、まあどちらにしろまとめると、まず購入するときはミラーですね。ミラー1番、巻き上げ2番みたいな感じですかね。バックシャッターちゃんとこう閉じてるかどうか、跳ね上げがちゃんと正位置にあるか、ずれてるやつもありますからね。これちょっとミラーアップが硬いんですけどね、もっと軽やかに調整してくれって言ったら調整してくれないけど忘れてたらしいんで、それでなんかこのシャッターの位置とこの巻き上げの位置とこのボタンの位置か、ボタンと巻き上げとミラーの位置が決まってるんだよっていうのを教えてもらったんですけどね。マガジンはなるべく後年の方が絶対的に細かに関してはいいですから、もう3型か4型を手に入れられるものがいい。4万円近いと思うんですが今絶対的にこっちの方がいいです。これ貼り直したんですけどそんなにわからないでしょう。こっちが純正のままか、こっちが貼り直しですけどもうあんまりわかんないです。この貼り直しの革は日本でも売られてると思うんですが、圧倒的にサードパーティー製の方が出来はいいです。あんまり大きい声で言っちゃいけないんだろうけど、ちょっと厚手なんで浮き上がりが出やすいんですけど、両面がついてる分、純正は革にそのままボンド貼るんで薄いんですけど、触った時にちょっと厚みを感じるんで、柔らかさを感じるんで、これは貼り直しました。どうしてもこう縮んでくるんで、この革は貼り直さなきゃいけなくなってくる時があるんですけど、このボディのこれなんかそうですね、ちょっと縮んでるのが分かると思うんですが、縮みがどうしても出てくるので貼り直さなきゃいけないんですけど、質自体は圧倒的に海外で作られてる方が、日本で売られてるやつよりは海外の方が脂肪感が、脂肪のこの突起の感じが近いですね。日本のはもう嘘くせえって感じで一瞬で分かるぐらい、ちょっとこれだとちょっと分かりづらいぐらい、うまくできてるなって感じです。